はい、ダークソンでございます。こちらがね、遠別町の朝日温泉の行く方向でございます。で、以前もね一回紹介したんですけど、温泉の吹き出してる井戸のようなものが手前にあるんです。で、このね朝日地区というのは実は歌越別メタン田と言われております。で、メタンガスがね発生する沼があるという情報を聞きつけたので来てみました。多分これだと思うんだわ。ただね、町の許可がないと入れないみたいなんで、この辺から撮影したいと思います。で、眼前にちっちゃいね沼が見えるんですが、そこにねメタンガスが発生してる泡が見えるということで寄せてみますか。いや、見えっかな、これ近寄りてえな。見えますかね。あ、発生、あ、見える見える、これ発生中だ、これメタンガス。すごくね、これ。わあ、うわ、ブレるな、これ。発生してますよね。で、もともとここはね、泥火山と言いまして、非常に高い、うわー、ブレるな、これ、手。感激水圧を持った泥泥が、泥、大アピールとして上昇し、まあ、地下水とガス、まあ、あるいは石油ですよね、が一緒に地表に噴出するものでございます。で、火山に似た堆積地形があるみたいよ。あと陥没した地形もあるみたい。だからこれ陥没した地形にこのような沼からブクブクブクって、これメタンガスですよ。これ天然のメタンガス。すげえな、ここ。あー、だから火気厳禁だから入っちゃいけないんですよね。うわ、見たかったな、これ見に来たんさ。すげえ。で、ここは朝日地区と言うんですけど、もう少し南に行ったところに歌越ってとこがあるんですよね。そこにもね、山の方に歌越温泉っていうのがあった、あー、ブレた、あったみたいなんで、後で行ってみたいと思います。素晴らしい。あとね、この遠別の朝日温泉なんですけど、まあ当時、いつだろうな、これ。いつの時代かな。まあ昭和の初めだと思うんですけど、昔はね、池から九尺の水が噴き出してたと。まあ大体 2.7 メートルですよね。それがね、噴水のように噴き上がってたみたいだよ。で、この朝日温泉って塩化物泉なんで、まあ塩が入ってんです。で、それがね、畑に流れると作物が取れなかったというね、こともあったみたいだよ。あーら、近寄ってみたかったな。あー、イエス。素晴らしいね。はい、じゃあ以上でした。はい、ダークソンでございます。先ほどのね、朝日温泉のブクブクの泡の池からですね、歌越ってとこに来たんですが、こちらにね、歌越3ってのかな?研修センターっていうのがあって、まあね、この辺りに多分あったんでしょうね、歌越温泉。よいしょと。調子で調べたらですね、歌越温泉、川端温泉っていうみたいで、重曹泉の湯治湯が明治45年に見っかってるんだって。石川県から移住してきた田中武平さんが見つけたんだわ。偶然高知から自然に流出してる場所を発見っていうから、山ん中とかではないと思うんだよな。でね、
田中さんは痔を患ってたんだけど、このお風呂に入ったら痔が治ったと。で、昭和20年に、2代目の方かな、また再び回遊したんですけど、そっか、その後昭和26年か、輸出する鉱泉の効能分析を道庁衛生課に依頼してる。で、掘削してるみたいなんで、どっかにね、そういった温泉の井戸があるはずなんですが、よくわかりませんでした。すいません。もうね、さすが塩別、稲作北限の地というだけあって、もうすでに白柿っていうんですかね、田んぼには水が張ってありました。おーイエス。まあ、こんな感じかな。まあ、こういうね、水の流れが全部温泉に見えてくるのはね、末期症状ですよね。これはただのね、用水だと思うんです。まあ、こういうのを移して、お茶を濁して、帰ろうかな。つくしとね、紫色の綺麗な花が咲いてますね。はい、以上でダクソンでした。まさかこっから湧いてるわけじゃねえな。